渡り鳥のつぐみさんご一行がお庭に来ました。10匹ぐらいでスギ川マルチを掘り起こして虫さんを食べています。もうじきシベリア方面への長旅に備えて脂肪を蓄えてるんだって。タタタって歩いてピタッと止まる姿がだるまさんが転んだみたいだよね。翌朝お庭をパトロールするとつぐみさんが掘り起こした跡が。カマキリさんはお口に合わないみたいで食べられなくてちょっと安心。無事にシベリアにたどり着けますように。